皆さんはチベットが独立国だった時期があるのをご存知でしょうか。中国の地図にはチベット自治区とだけ書かれていますが、このチベットを支配するために1850年中国はチベットを侵略しました。その後チベットの人々は弾圧され、民族浄化され続けている事実があるのです。中国共産党はなぜどのようにしてチベットを実効支配してきたのでしょうか。どうも、マサトです。今見たようにチベットは中国に支配された歴史があるわけです。これがチベット問題ですね。現在も続いている深刻な問題です。今回はチベットの歴史を見て、チベットがどういう状況に置かれているのかを捉えてみましょう。1950年、毛沢東率いる中国が武力によってチベットを制圧にかかります。武器も少なく脆弱なチベットはわずか3週間で降伏することになります。チベットはこうして中国に支配されることになるのですが、そもそもなぜ中国はチベットを狙ったのでしょうか。チベットは中国の8分の1の面積を誇る広大な地域です。14億の人口を抱える中国にとって広い土地の確保は不可欠です。さらにチベットには豊かな資源が存在していることは昔から知られています。豊かな資源が存在することから西蔵、つまり西の宝倉と呼ばれていました。さらにはチベットは標高3000メーターから5000メーター級の高地となっています。ヒマラヤ山脈、タクラマカン砂漠などに囲まれ天然の要塞です。ここを軍事拠点にすれば周辺諸国との戦いを有利に進めることができます。このようなメリットが存在するため、中国はチベットを支配したのです。中国はチベットを支配した後、チベット仏教の僧侶から権力を奪い、政治の主導権を握って中国化を進めていきました。チベットの人々は反感を強め、各地で抗争が起こりました。ここで多くのチベット人が虐殺され、その数100万から120万とも言われています。実にチベット人の4分の1から5分の1の人々が戦闘、刑務所、強制収容所で命を落としていきました。1959年、中国共産党がチベット仏教のナンバーワン、ダライラマ14世の拉致計画を立てているという噂が流れました。ダライラマが滞在していたラサ地区に3万人もの群衆が集まりました。ダライラマを守り、中国共産党に抗議したのです。これに中国共産党は激怒し、解散しなければ砲撃すると最後通告を突きつけました。ダライラマは自分がここを離れれば群衆は解散すると考え、中国軍との衝突は起きなくなると判断、インドへの亡命を決意します。インドはダライラマを受け入れますが、これがきっかけで中国とインドの関係は急速に悪化していきます。1962年、中国軍がインドに侵攻し、中印戦争が勃発します。不意をつかれたインド軍は大敗を喫してしまいました。一方、ダライラマがいなくなったチベットでは激しい弾圧が行われ続けます。耐えかねたチベットは2008年にチベット独立を求めるデモが起こります。大きな暴動に発展していきます。チベット族の暴徒たちはナイフや長剣で武装し、銀行や商店を襲い、略奪や放火、暴行を行っていきました。これがチベット騒乱です。しかしこの暴動も中国当局に鎮圧されることになるのです。中国共産党のチベット支配の矛先はチベット仏教にも向けられていきます。チベット仏教のナンバー2にあたるパンチェンラマ10世が中国支配に対する批判を始めます。すると毛沢東に対する裏切り行為であるとして10年弱パンチェンラマを北京に監禁したのです。1989年、パンチェンラマ10世は50歳の若さで急逝するのです。心筋梗塞で死亡したとされていますが、中国共産党による殺害なのではないかと疑われています。ところでダライラマやパンチェンラマが亡くなったら後継者はどのように選ばれるのでしょうか。チベット仏教では僧侶は結婚は認められていません。つまり子供はいないのです。チベット仏教では全ての命は輪廻転生、つまり生まれ変わると考えられています。パンチェンラマはどこかで転生している。それを探し出して後継者とするのです。パンチェンラマの転生者はダライラマが認定します。ダライラマの転生者はパンチェンラマが認定します。ダライラマ14世はゲントゥン・チュー・キニマという男児をパンチェンラマの後継者として認定しました。ところが中国政府がこの子を拉致、現在まで消息不明です。さらに中国政府は中国共産党員の両親を持つ子をダライラマ11世として認定します。
こうしてパンチェンラマ11世が2人いる状態になってしまったのです。ダライラマはすでに高齢、ダライラマ14世が亡くなったら中国共産党の教育を受けたパンチェンラマ11世がダライラマ15世を認定する可能性があります。中国政府の息のかかった最高指導者ダライラマ15世が誕生したらチベットはどうなってしまうのでしょうか。中国共産党はこのようにチベットに弾圧を加えるだけではなく、チベット人を中国人に同化させ、チベット仏教を内部から破壊するような方法でじわじわと支配を強めているのです。この支配は今でも続いていますし、民族浄化はじわじわと続いているわけですね。当チャンネルでは世界や社会のことがよくわかるような動画を配信しています。ぜひチャンネル登録をお願いします。別の動画でお会いしましょう。ではまた。ジャケラー。We'll be right back.